最近レポート地獄で肩こりや腰痛がひどいんです。それは大変ですね。レポートは何ともなりませんが、その肩や腰の痛みは姿勢を直すことで何とかなるかもしれません。そうなんですね。ではどんな姿勢が良いのですか？はい、まず背もたれに腰の部分が当たるよう椅子に深く腰掛け、足の裏全体が地面に接するように椅子の高さを調整しましょう。机の高さが高すぎたり低すぎたりすると良くないので、目安としては肘の角度が90度くらいになるように椅子の高さと合わせて調整するのが良いでしょう。調整がうまくいかないときは足元の荷物を整理して足台を使うといいかもしれません。なんか良くなった気がします。まあそんなすぐに良くはなりませんが、姿勢を直すことで肩や腰の痛みは軽減されるかもしれません。先生の言う通り姿勢は良くしてみたのですが、なんかしっくりこないですね。そうですね、自分の姿勢だけではなくてパソコンの位置や高さも調整することが大事です。いろいろ変えるところがあるのですね。ではどんな風にすれば良いのですか？はい、画面の位置が近すぎたり低すぎると目や肩に負担がかかるので、だいたい目から40センチメートルくらい離れた位置にパソコンを置くといいですね。最近はノートパソコンの高さを調整する周辺機器がお店に並んでいますが、なければ身の回りの適当なものを活用して画面の上端が目の高さになるよう調整してみてください。その際合わせて外付けのキーボードを使うとより作業がはかどると思います。なんかいいレポートが書ける気がしてきました。頑張ってください。姿勢も良くしたしパソコンの位置も調整しましたが、集中しすぎてなんだか目が疲れました。まあ集中するのはいいことです。ですが座りっぱなしで同じ姿勢でいることは体に良くないかもしれません。いろいろ気をつけることがあるのですね。今度はどこに気をつければよいのですか？はい、パソコン作業は目に負担がかかりますし、いくらいい姿勢といっても長時間同じ姿勢を続けることは体や筋肉に良くないとされています。最近では長時間座りっぱなしのリスクも指摘されています。例えば15分程度を一区切りに小休止を入れ、1時間程度に1回席を離れて立ってできる簡単な体操をしたり、気分転換に誰かとおしゃべりしたりするのも良いかもしれません。集中すると時計を見るのを忘れて没頭してしまう時があるので、スマートウォッチなどのリマインダー機能を使うのもいいかもしれません。そうなんですね、ありがとうございます。ちょうど1時間経ったので遊んできます。